が強すぎる。釣れました。綺麗なヤマメです。飲んじゃってるの？ギリギリキープサイズ。飲まれちゃってます。美味しく食べてあげるからね。
か。君ですか。ちゃんだね、綺麗な。風が来たらしいね。無理だよ。切り込めよ。随分白いね。金系だね。